やったね、小鳥。だって、私、こんなに頑張って、それがちゃんと形になったのって、もうずっと、なかったから。そういうのは飛んでからにしようよ。そうね。歪みもない。表面も限りなく滑らかだ。これで飛べるのよね。ああ、飛べる。ようやく完成したか。トレーラーの中で機体が擦れたりしないよう、ちゃんとチェックしとけよ。
よし、じゃあ行くか。助手席は浜さん、あとは荷台に乗り込め。お前ら手を貸してやってくれ。私も後ろが良かったな。準備はいいか？オッケーだよ。よし、出発だ。よ、アマネ。すまないな、手伝ってもらって。なーに、いいってことよ。あいつらのためならな。それに、俺だって無関係じゃないだろ。何せ OB なんだからな。そうだね。本当はこいつが飛ぶところを見ていきたいんだが。これから仕事なんだ。あんちゃんにも見てほしかったな。大丈夫だ。ここで飛べばうちの工場からも見える。絶対見ててね。ああ、だからしっかりやれよ。風に気をつけてくれ。そよ風程度でも翼は揚力を発生させてしまうからね。
になるんだ。でも綺麗。チェックを始めるぞ。工具は揃っているか？全部あります。車輪の空気ピトー管詰まってないか？大丈夫よ。それから